ここは北綾瀬駅のすぐ隣の跨線橋からですね、今北綾瀬駅方向を取っております。雪が降ってますね。もうおじさん大興奮でね、取りに行っちゃいましたよ、近所。雪国にね、暮らしてる方なんかだと、これ式の雪で何をはしゃいでやがんだこの親父はと思うかもしれませんけれども、まあ浦和育ち足立区民の私にとってしてみればですね、雪っていうのはものすごい大イベントなんですよね。まあ大はしゃぎで取りに行っちゃいましたね、近所ね。で、ここはですね、北綾瀬駅すぐ隣にある勝負沼公園という公園でございますね。まあこういう人工の川がありまして、日中だけね、水が流れてるんですよ。夜は止まっちゃうんですけど、これも同じ公園の別の場所、なかなかいい公園ですが、こういう雪景色は貴重ですよ。名前の通り、勝負の花が、育てられておりまして、手前にね、いろんな名前のついた札があるのが見えるかと思いますけれども、シーズンになればたくさんの勝負が咲き誇って、大変綺麗な光景になりますね。私の子供を連れてよくここで遊ばせます。奥に見えるのが北綾瀬駅でございますね。で、場所を変えまして今度は東綾瀬公園でございます。この界隈では一番大きい公園かな、ここが。これもですね、いいですね、雪景色。去年そんなにね、雪が降ってないと思うんですよ。で、私ここ来て2年なんで、これだけがっしりと降ったのは初めてかなという感じですね。ほら、この同じ公園の別の場所ですが、川を渡っているあの橋が絵になりますな。雪はいいよね、たまに見る分にはね。雪国で暮らしたいとは全然思わないですけど、一晩で1メートルとかね、降る地域もあるらしいじゃないですか。そんなところで日がない1日雪かきに追われて暮らすって、これはしんどいですよ。1年のなんだ4分の1ぐらいはもう雪との戦いに明け暮れて終わっちゃうわけですよ。辛いわ。で、ここは綾瀬稲荷でございます。綾瀬駅からまあ近い神社ですね。ここはですね、まあ以前私の動画でも紹介したことありますけれども、狛犬がね、大変特徴的な狛犬でございまして、落語狛犬という狛犬、落語をしているんですね。座布団に乗って、扇子や手ぬぐいが手元にあるの分かりますかね。雪かぶっちゃってますけど、なかなかね、特徴的な狛犬さんで、それを雪景色の中で撮れた、この喜びね。しかも新年ですよ、素晴らしいですね、いい雪。はい、こちらは亀有公園。まだあれかな、学校は始まってないのかな。子供たち結構遊んでましたが、雪ははしゃぐよね。梁山像もですね、まあ雪の中では寒々しいこと寒々しいこと。亀有公園の前に亀有公園前派出所になるのは存在しないわけなんですが、まあ、亀有駅前に派出所はあってですね、そこで梁さんいますかって聞くと、今パトロール中だって答えてくれるという話ですね。行きですね、そういう計らいね。分かってるな、おまわりさんって感じ。梁さんな目で撮ってみました。想定よりだいぶ雪が降っているようなので、まあ、もしかすると交通が麻痺するかもしれませんね。こちらは亀有香取神社でございます。ちょっとね、カメラにまあ水滴がついてしまうのは気象条件上やむを得ないのでご容赦いただきたい。こっちの梁山道もまあ雪だって感じのね、リアクションを撮ってますね。新年早々大はしゃぎの街歩きおじさんでした。現場からは以上です。